でかいでかい。でかいぞ。でかいんじゃない？たまげる？楽しそう。これ60、これ超えてない。いやいや。でかいでかい。片手プロサイズじゃないな、これは。いや、いいサイズでも。5号だった？まあ大丈夫だろう。はいや。よっしゃー。でかいでかい。でけえ重い。もちろん。あ、重い。これでかいよ。でかいね。よっしゃ、重い重い。ありがとうございます。滋賀来てない。滋賀やっとけばよかったな。ただの滋賀来てるかもしれない。いいサイズでございます。ラインライン。ありがとう。やっぱいるね。いいね。あ、60ぐらいかな。60ちょっとぐらいだな、60ぐらいだな。締めでかく見えたな。顔でかいね。ありがとうございます。やりました。いやいや、タイムライン載せないと。最高だよ。あ、こいつしかもなんか違う針食ってる。切ってる。打ち込み切ってる。やば。死に太いよ。めっちゃ太いね。ぶち切っていったんだな。でもこんな細いのやつ。ちょっと根ずれしてるぜ。
こいいぜ、写真的には。うんうん。見える見える。顎持てんか、顎と尻尾らへん。もう魚触る感じで。ビビらなくても普通に捕まえる。そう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 。前にめっちゃ出して手をなんだな、やっぱな。名前が取っとく。横でも取っとく。オッケー。ありがとうございます。いいサイズや、いいサイズだよこれ。ありがとう。いいもん見せてもらいました。